朱夏陽子さんです。こんにちは。よろしくお願いします。よろしくお願いします。朱夏、夏、もう夏真っ盛り、真っ赤です。朱、ね、夏、そうそう、朱色、ね、もう大好きな夏になりました。陽子さんの季節でございますが、はい、そうでーす。この間なんで北海道行ってきたんですか。そう、4日間ツアーで。いいなー。すごい寒かったよ。夜まだあのストーブいるみたいですよ。そうなんだ。はいはい。でのいいお天気でしたけど、うん、3日目だけちょっと雨降ったのかな、はい、とても楽しかったです、本当に、はい、それで今日の曲を選んでくれたわけです ね、はい、ゴールドストーンとかいう、うん、その小樽のあれなんていうんですか、レンガ作りの倉庫街の中のライブハウスで歌ってきたんですけど、ごっつええじゃないですか、はい、ものすごいいい雰囲気でした。で、まあ、私がとりあえずスタンダードジャズが私の、まあ、ライフワークなので、うん、小樽にちなんだ歌っていうことで4ビートの曲を何か歌ってくださいって言われて、うんうん、あ、そうだそうだと、あの宮古晴美さんのね、はい、小樽運河っていう曲は実はあれ4ビートでできていて、うん、ちょっとあのジャズアレンジ風なんで、うん、あの大先輩の宮古さんには申し訳ないんですけど、ちょっと私風にセンチメンタルジャーニーを意識して歌ってみました。いいな、はい、朱夏風でごめんなさい。それでは今日は聴かせていただきましょう、はいはい、朱夏陽子さんで小樽運河です。春分陣の年の酒を飲み、別の生き方あまたねと、よそじ半ばの秋が行き、セピア色した目が降り、Yesterday を聞きながら二人歩いた。あんな小樽運河、流れの押せいでもないけれど、これで終わるの、始まるの、あなた本当の男なら私一人にさせないわ。 Yesterday を抱きしめて、ゆらゆらすらりと、あんな思う